今からちょっとだけ過去に行って17号とか壊しても意味ないんだよな。はい、多分そっちの次元の未来ではそれでよくてもこの次元には関係ないんです。難しいんだろう。チェッチョッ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 チェッ。よかった、弱そうな敵だ。うん、まあまあだな。よかった、弱そうな敵だ。こっちの次元の人造人間やセルを片付けてもお前のいた未来では人造人間もセルもずっといるんだよな。ええ。おい、ふう、いえ、何なんだ。あの地下にコンピューターと未完成のセルが。ここだよな。はい。どうする、もう破壊しちまうか。いえ、その地下の研究所の中も調べてみましょう。もしかしたら人造人間攻略のことで何かヒントが手に入るかも。それもそうだな。よし、行ってみるか。やったな。ええ、これでこの時代にセルは生まれずに済みますね。それにしても思いがけない収穫があったな。お前が地下を調べてみるって言ったおかげだよ。まさか17号たちの設計図を見つけられるとは。これを母さんに見てもらえば奴らの弱点がつかめるかもしれません。あ、それであのクリリンさん、見つけたこの設計図を母さんに届けてくれませんか。え、一緒に行かないのか。俺、父さんと一緒に修行をしてみようと思うんです。もし本当にスーパーサイヤ人を超えられるのなら、俺も。でもベジータが一緒にやってくれるとは思えないけど。かもしれません。でも一人でするより対戦しながら修行した方がはるかに伸びが早いのは父さんも分かっているはずです。そうか、覚悟はできてんだな。分かった、頑張ってこいよ。はい。クリリンと別れたトランクスはベジータの元へ向かい、一方ドクター・ゲロの天才的な頭脳を惜しみながらもブルマたちは人造人間の弱点を探り始めたのだった。そして2日が過ぎ、3日が過ぎていった。ピッコロたちはカメハウスを起点にセルの行方を追っていたが、巧妙に姿を消すセルを捕らえることはできずにいた。何もできぬまま、ただただ人々が襲われ続けていた。例の怪物が今度は南地区48地点の町に現れたようです。すでに住民の半数余りが。うん、今度は南地区か。くそ、まだ間に合うかもしれん。行くぞ。頼んだぞ。しかしセルめ、むちゃくちゃやりおるわい。アンレ、みんな行ってしまっただか。ごはんちゃんも。ごはんちゃん気ぃつけるだぞ。うまく見つけることができればよいが。あ、悟空、
おう、もう大丈夫なのけ？ああ、病気はすっかり治ったさ。よかっただ。心配かけて悪かったな、父。カムセニーのじっちゃんも、うん、よう回復した。ところで、さっきみんなが出てったみてえだけど、もしかしてセルっちゅうやつか？うん、そうじゃが、なぜセルのこと？夢の中でみんなの話聞いてた。大体のことは分かってる。なんと、オラも修行しねえとな。もう戦う気け？ダメだ、もっと寝てねえとダメだって。心配すんな、まだ戦うわけじゃねえ。今のベジータに勝てねえんなら、オラにも勝てねえから。修行して上を目指そうと思うんだ。スーパーサイヤ人の上をな。スーパーサイヤ人のさらに上を目指すじゃと？父、ご飯も修行に連れてってやりてんだが、いいか？冗談じゃねえと言いてえとこだが、止めたって無駄だべ。しょうがねえな、どうせならうんと強くしてやってけれ。父、ただしこの戦いが終わったら、今度こそご飯ちゃんの勉強の邪魔をさせねえだぞ。そんでもって悟空さは働いてもらう。あ、サンキュー。じゃ、行ってくる。こいつで近づけばセルに気を悟られる心配はない。今度こそ。ずる賢いやつだ。近づいても隠れられては探しようもないぞ。悟空！うん。どうやって来たんだ？例の瞬間移動ってやつか？あ、もうすっかりいいのか？まあ、腹は減ってっけどな。神殺様！名前まで合体させるんじゃない。基本はほとんどピッコロなんだ。ピッコロと呼べばいい。オラ、今のまんまじゃ人造人間にもセルってやつにも勝てやしねえ。ご飯連れて修行に行ってくる。たった一日で一年間の修行ができる場所へ。そうか、精神と時の部屋へ行く気だな。しかし、あの部屋で1年間過ごし通せた者はいない。昔のお前もせいぜい1ヶ月がやっとだったはずだ。あん時と今は違う。今度は大丈夫だ。それと、あとベジータとトランクスも連れて行く。あいつたちもきっと耐えられる。ならば早く行くんだ。セルは人間を殺し、どんどん力をつけてきている。ああ、悟空、聞かせてくれ。フリーザよりもとんでもねえ敵が現れて怖いか、それとも嬉しいか？両方だ。そうか、諦めてないってわけだな。いいぞ、ご飯行こう。ベジータたちを呼びに行く。はい。ベジータさんたちはどこで修行してんだろう。ずっと向こうから木を感じんな。行ってみようぜ。ちょっと腹減ってきちまったな。僕、お腹空いてきちゃったかも。
ベジータの木だ。トランクスもいる。悟空さん、どうだ、特訓の成果は？ダメです。父は俺をただの厄介者としか見てくれてません。その父もこの3日間ただああしてじっと立っているだけで。さすがベジータだ。ぼんやりとスーパーサイヤ人のさらに先が見。邪魔だカカロット、失せろ。そう言うな、修行にいい場所を知ってんだ。精神と時の部屋っちゅんだけど、たったの一日で1年分の修行ができる部屋が神様の神殿にあんだ。本当か？あ、ついてこいよ。別にオラと一緒に修行しようっちゅんじゃねえから。だけど部屋の定員は2人までだ。時間がねえからおめえはトランクスと一緒に入ってもらうぞ。いいだろう、ただし俺たちが先に入る。あ、オラが子供の頃そこで修行したことがあるが、その時は1ヶ月くらいしか入ってらんなかったくらいに厳しいぞ。上等だ、俺にとってはちょうどいい。伊藤さん、今度は俺も一緒に修行させてください。俺は足手まといなんかにはならない。勝手にしろ。おめえら仲が悪すぎやしねえか。ここに神とやらの神殿があるのか。ちゅうわけで精神と時の部屋でまた修行してんだけど、いいか。わかった、ついてこい。風呂とトイレ、食料とベッドだけはある。頑張って修行しろ。カカロット、なぜ俺にも修行を進める？俺の最終目標は貴様なんだぞ。今度の敵は多分一人だけでは倒せる相手じゃねえ。そいつはおめえも感づいてるはずだ。後悔することになるかもしれんぞ。お先にすみません、悟空さん。頑張り、仲良くしろよ。暑い、空気も薄いし重力も何倍もある。それに何もない、ただの真っ白の空間だ。なるほど、これでいい。こんなところで父さんと一年間も。おい、一緒に修行をさせてくれと言ったな。まずはお前の力がどの程度か。はい。遠慮はいらん、行ってこい。行きます。アーカリックホール。それで本気に合わせるな。アーカリックホール。ミジトラバカだ。アーカリックホール。ああ、しゃべれ。攻撃しているつもりか。お前の力はそんなものか。それとも父親には本気を出せないんじゃないだろうな。そんな、それは。戦いが始まったらどんな相手だろうが相手をぶっ倒すつもりで来い。お前が誇り高い戦闘民族サイヤ人の、そして王族の血を引く者なら
当たり前だ。俺は父さんとは違う。ち、軟弱者が。俺の修行の邪魔にならんように叩き直してやる。次はあの町を狙うとするか。待っていろ、17号18号。人間どものエキスを奪い、スーパーパワーアップした暁にはお前たちを吸収し、そして私は究極の体を手に入れる。もうすぐ、もうすぐは。ベジータとトランクスが精神と時の部屋に入って間も、この神出鬼没の謎の悪魔による被害者はすでに数十万人とも言われており、世界中が、やっぱ普通に探してもダメっすよ。気を消したセルが隠れるとこなんていくらでもあるんすから。まずいぞ、もうセルはかなり強くなっているはずだ。精神と時の部屋で修行しているという孫悟空たちが本当にスーパーサイヤ人を超えられるよう願うか。ん？の。よう。人造人間対人造人間。進化するセルの恐怖。クソ、タイミングがいいのか悪いのか。孫悟空はここにいるかな？奴の家にいなかったから。ここに隠れていると思って来てみたんだが。とっとと帰るんだな。孫悟空はここにはいない。ではどこにいるのか教えてもらおうか。俺たちが素直に教えると思うか。教えなければ無理にでも吐かせるつもりだが。ではやってみるんだな。向こうに誰もいない島がある。そこでやろう。やれやれ、懲りない奴らだ。お前たちは来るな。無駄だということは承知しているはずだ。やつらのどちらかでも破壊できれば。なあ。ねえ。まだセルがやつらを吸収していなかったのは。不幸中の幸いか。うん。ああ。神と合体してパワーアップした今なら少しはチャンスがあるかもしれん。ザコがいるようだな。ザコがいるようだな。あそこならいいだろう。これは相当にいいものだぞ。思わぬいいものが手に入ったな。
何も喋らなければ今度こそ殺す。ふん、前のように簡単にはいかんぞ。さあ来るなら来いよ。戦うのは貴様一人か。当然だろ、お前ごとき俺だけで十分だ。しめた、17号だけでも倒せばセルの完全退化は防げん。偉そうなことを言ってくれるじゃないか。素晴らしいパワーだ。とどめを刺して止まれよ。はぁ、ズワイッハハハハハ。とどめを刺して止まれよ。チリガハハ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 ハ。とどめを刺して止まれよ。ちょっとちょっとそれこいつは。はぁ、秘めとる力を出し尽くせ。はぁ、魔剣闘殺破。はぁ、とどめを刺して止まれよ。はぁ、止まれ。はぁ、落ちろ。魔剣闘殺破。こいつ パワーは互角でもスタミナに差がつき始めてきたようだな。俺のエネルギーは永久に減らない。セル、しまった。戦いに気を取られて接近に気がつかなかったか。とうとう記念すべき日がやってきたのだ。この私が17号18号と合体し完全体になる日が。そこまでパワーアップしていたとは。貴様一体何人の命を犠牲にしたのだ。犠牲？私のパワーの一部になれたのはむしろ光栄と言うべきだ。気をつけろ17号、そいつは貴様を吸収するつもりだ。何？どういうことだ？簡単に言うぞ、そいつはセルという名でドクターゲロのコンピューターが作り上げた化け物だ。今はまだ未完成で、貴様と18号を吸収してやっと完全体になるらしい。なんだと？
喜べ兄弟よ。私の体の一部となることでどんな力にも勝るパーフェクトな超人が誕生することになる。それこそドクター・ゲロが長年追い求めていた究極の戦士なのだ。ふざけるのもいい加減にしろ。究極お前の意志などどうでもいい。吸収されることはもう決まっているのだ。その鬱陶しい口を黙らせてやる。ダメだ、逃げるのだ。17、敵の戦闘力はあまりにも大きすぎる。やれやれ、無口なお前が口を開いたと思ったらバカにするな。くそー。なんてことだ。セルの気が信じられないほどアップしている。はっきり言おう、もうダメだ。これではどうしようもない。クリリン、ブルマさんから電話だべ。もしもし、クリリン君、見つけたわよ、人造人間の弱点を。本当ですか？ええ、17号と18号は緊急停止用の回路が組み込まれているの。動きを止めてしまえば簡単に破壊できるはずよ。そのためのコントローラーはもう作ってあるわ。すいません、すぐに持ってきてもらえませんか？そう言うと思ってもう近くまで来てるのよ。すぐ。ありがとう、ブルマさん。俺はピッコロを手伝いに行きます。役に立たなくてもここでじっとしているよりはマシだ。よっ天津飯。今のわしには全くどうすることもできん。世界一の無天老師と言われた時代がなる。これがコントローラーか。ただし10メートル以内にまで近づかないと効果。それとベジータに頼まれた戦闘服をみんなの分まで作ったんだけど。それ必要なのは悟空たちですよ。今神様の神殿にいるからブルマさんが持って行ってくれませんか？いいわ、クリリン君は頑張って人造人間を破壊してね。破壊か。何なんだこいつの強さは。そろそろ遊びは終わりでいいか。確かに逃げた方が良さそうだね。一人でうまく逃げてくれ。俺はセルを破壊する。何すんだよ16号、やめなよ、殺されるって。お前たちはいいやつだ。人間も動物もいたずらに命を奪わなかった。一緒に旅ができて楽しかった。どういただこう。
こんなに強かったのか、16号のやつ。まだだ。今すぐ急いで逃げろ。やつはまだ死んでいない。冗談じゃない。人は吹かさずに逃げてたまるかよ。この俺の手でとどめを刺してやる。出てきやがれ。望み通り出てきてやったぞ。しまった。あっ、逃げるぞ18号。まずいぞ。すまんなチャオス、俺は死ぬかもしれん。逃げられるとでも思ったのか、この私から。素晴らしいスピードに私自身も驚いているよ。もちろん17号を吸収したおかげだ。さて、パワーの方はどうかな。16号。さあ、今度はお前の番だ。18号、共に完全体を作り上げよう。寸気候法はっ。何をしている。早く逃げるんだ。はっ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 。もうやめろ。やめんだ天津飯。これ以上気候法を使ったら死んじまうぞ。やめろったらやめろ天津飯。死ぬな天津飯。来てる。おのれ、たかが天津飯ごときに邪魔をされたか。孫悟空、おめえがセルか。ピッコロの木だ。何をするつもりかわからんが、お前を逃がしはせんぞ。なんてバカでけえ木だ。本気で来るでこいつの強さは想像以上だ。大きな顔してやる。俺の大技に至る。どうにか隙を作ってやる。行けるしかない。とんでもねえ化け物になりやがった。どこへ行った。どうやって移動したのだ。
今のオラじゃどうひっくり返ってもおめえには勝てねえ。だが一日待ってろ、必ずおめえをコテンパンに倒してみせろ。何を言い出すのかと思ったら、たった一日で何ができるというのだ。二人とももう大丈夫だ。神様の神殿に戻れば先図がある。逃げる気か。そうはいかん。逃げられた。消えるとは妙な技だ孫悟空。いつの間にあんな技を。おっと、18号を捕まえねば孫悟空など今やどうでもいい。壊れている16号と一緒ではそう遠くまではいけないはずだ。セルは異常なまでの強さだ。はっきり言って誰も勝てない。おい、ベジータとトランクスが部屋から出てきたぞ。本当か。どうもすみません、お待たせしました。父は2ヶ月ほどでスーパーサイヤ人の限界を超えたようでしたが、それでも納得できず。トランクス、余計なことは言うな。うまくいったんだな、ベジータ。さあな。だが貴様がこれから中に入って特訓しても無駄になる。この俺が全てを片付けてしまうからだ。セルも人造人間どもも。ほら、さっき進化したセル見てきたが、とんでもねえ化け物だったぞ。いたいた、クリリン君の言った通りね。あ、ねえねえ、ちょっと、あんたトランクスじゃないの？ええ。なんで髪型変わってんの？カツラ？ここには不思議な部屋があって、そこでの1年は外のたった1日なんです。へえ。一体何をしに来たんだブルマ。ほら、ベジータが着てる戦闘服ってすごく防御力が高いじゃない。意外と軽いんだなこれ。さっきも言ったが、カカロット、貴様はその服を着ても無駄だ。おめえがセルを倒しちまうからだろ。そんならそれが一番いいさ。よし、ご飯、今度は俺たち親子の修行の番だ。